さらに、来られましたよと。結構 HP、 これ神タンかな、ラニ神タン、なんか高すぎない HP。 あ、違う、あれ普通か、3万いくかな混合で。え、言ってましたっけさっきまで。神タンは3万2000ぐらいいくか、さすがに。言ってる、これ馬が強すぎるから。普通に返しがでかすぎ。あれさっきまで普通に混合って3万いってましたっけ。うまうまですか、それはやばい。しかしこっちはね、こっちには鹿がいるんで、さあ馬と鹿を自在に使っていく。ペトラ強すぎだろ今日。大丈夫か、次馬かな。でも馬取られるよね。いや祭りはやばいです。ここはデバフかな。ちょっと 1.5 倍きついよね、さすがにね。そんな時の手ミス打ちましょう。さあ鹿片方取られちゃうかな。まあでもその場合は、ああ、まあうん、微妙か。まあ犬4だよね、だよね。馬妖炎来て、微妙いな。どうする、結構遠いんだよな、こっち行きたいかな。 C の位置から飛ばせなくない。 F の5行っちゃうと祭りコンボ通るからね。いやしかしきついかこれ。乱体はうん、それでね、テミスコンボ使っちゃうとダブコンだからやばいよと。まあこれしかないね。で一番やばいのはタルタルかな。タルタルで捕食。おっと、さあトップランタイ右上 X 行かなくてよかったわ。さあタルタルの捕食が来るかどうか。ここ飛ばされるあんのかな実は。あ、よかった、これエアやばかったんかな。ちょっとやばそうだね。いや普通になんかエア死んでるくせえな。ラッキー。じゃあテミスコンボで行きましょう。 OK。さあティスですか。暫定のね、初手ダブルオーラ引かれていく男。これサスヘビくんじゃねえこのテーブル。まあサスヘビよりはマシだけど、しっかりね、置きたいキャラクター相手置けてますよと。さあいつこれアルテミスをテミスしていくか、むずいね。まあ一旦こうなる、ここでテミスはちょっと早いよね。まあ取られるところに出るよと、まあ、大体ブランジェッタはそうなるよね。まあ B の2にアルテミスかな、雰囲気。馬か、うーん、まあ馬打つか。まだね相手の方のんびりしてるんで、まあ、混合よりかはね、マスティマだからまだバフは、マシではありますが、ここでサセビもあるね。グランジェッタか、まあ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 混合からあれですか、メイ来て、デバフ全消しはあるね。金馬か、いや、馬のところで金馬置きたかったな、正直。ガチか。まあ、テミスですかね。テミス打って、A の6に金馬かな。引きはいいですね。相手方ちょっと S ゴマ、ランタイ、あ、ランタイ、あれか、オーラはいるんですけど、S ゴマ来てないんで。さあ、これは E の4ですかね。どう打つんだろう。あ、普通にか。さて、アマテルくんの、都合のいい女来たか。アマテル君の都合のいい女ってなんだよ。ちょっと待ってね。まあスーかな。ちょっと S 連しましょうか。これ相当強いね。さすがに 50% ダウンだから、まあパズズぐらいかな、やばいのは。でもパズズでも結構ダウンするもんね、ここね。ああ、なるほど、面白いの入ってる。これミラー対策用っすね。これアタックほぼないからな。まあでも、鹿がいるんでね。いけるでしょう。
やっぱ 50% ダウン強いよねこれね。さしかと、いろいろで縛っていく。 OK。 さてアマテル来た。噂のシェラハ、こっちが倒しちゃったからちょっと怒って、アマテル来たわ。これやばいわ。そして初手カード S ゴマ、完全に S ゴマ。35は S ゴマっしょ。ゆずさんこんばんは。殴り多い時に突き読みに、アルテミス入れ、そうっすね、全然ありっすね。やばい、シェラハの敵取りに来たわ。まあ、アマテル来るかな。金馬置きますかね。まあ、雰囲気金馬だね。昔速攻力が強かった頃にアルテミス、なるほど、使っていたと。で、問題は次だな。まあ、大体ライラ。で、ウィブ来るかどうか。ウィブ、ルラね。今日はもしかしたらルラ抜いて金馬陰説あるね。ルラか。まあ、普通にルラは強いよと。さあ、カッティングはしていきますが。お、ペトーラ。さあ、ペトラ来たけど、しかし。これ取ってくるは一応ありますけど、どうですかね。ヒークンさんこんばんは。一応ね、2ターンスキルなんで。しかし、まあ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 、さすがにね。これ、バイス右下 X かな。いやー、金馬いるからちょっと暴れたいね。まあ、普通は、F の2とか行くんすけど、まあ、これでいきましょう。ただ、ペトラコンボは3枚ないとダメだから、これ、左上にペトラとか打っちゃうと、相手の方、どうしてくるかな。まあ、F の5で芝木とかかな。おっと、そうなるか。それだと、ペトラコンボが確定で使えるんで、ワンチャンあるね。いや、しかし、ここでアルテミス。まあ、本来嬉しいところではあるんだが、まあ、残念ながらバフ対面ではないよと。さあ、ペトラ打ちましょう。まあ、これ強いんですけど、いや、正直飛ばせんのか、これ。引くしかねえな。コンボは1、2、次で3回目か。だから1600は食らう。で、こっちは耐えるっしょ？ただこれ、次飛ばないと、飛ばせないと負け確なんで。うわ、そこの防御エロいな。スーちゃん来てもこれ厳しいかな。いや、きついか。これ、テミスの方がいいのかな。キスか。テミスでちょっと、火力下げるか、これ。少しでもね。普通にこれでいっか。まあ今 F の5に打つっていうのもあったけどね、ライフは伸びちゃうんで一旦これで。サラさんこんばんは。さあ飛ばされるかどうか。これ相手リーサルミスると、一応 B の4に打った場合は B の5がダブコンではあるんで、どうですかね。なんだかんだ F の5でよかったかな。ライフは伸びたとしても。おっと、さあ、これが飛ばされるかどうか。さあ、テミスのデバフはどう？結構余裕でたいな。ガチか。これ多分デバフなくても飛んでねえな。OK、行きましょう。いや、これ勝ったのでけえな。OK！ お、マフェリですか。なるほど。マフェリは、わからん。これな、初手馬の方が強いからやばいよね。ケンツ新屋大さんこんばんは。今日はね、ピオらずに行ってますわ。さあ、ピオピオスタンプの出番今日ないか。まあ、フルーファーという説もありますが、まあ一応取っとく。あ、ゲームかけさんね、こんばんは。お久しぶりっす。さあ、今日はね、ちょアルテミス使ってますわ。デバフの。さあ、当然マフェリ来るよね。で、まあ、ティスかな。ティス E の4という説もありますが、影山さんって誰？ゲーム影さんのこと？影山さんって言われてるの？さあ、X フェルグではないものの、安定の帰郷と。金馬か。
いやー、これどうしようかな。金馬を、カチコリと置いていくという説もありますが、でも取られてめんどいか。まあでも金馬でいくか。ちょっと A のね、3に強コンボ打たれちゃうとめんどいけど、こんな感じでいきましょう。まあ一旦罠、これは左下 X かな。テミスか。いやー、まあ本来嬉しいんですが、まあテミス様子見か、これ。ただ召喚しちゃうと相手のね、餌になっちゃうんで、それがあれなんですけど、さあちょっと鹿の子出しますよと。今日のつけ麺どんな感じですか。悪くないっすね。なかなか悪くないっす。テミスコンボあるけど、さすがにかな。ペトーラ、それは引きが強い。さすがにやりすぎくんかな。いや、行った方がいいね、こういうのは。バンバン行きましょう。村正がやばいんですけど、これね、相手の方、使いにくいんすよね。フェリアコンボ。どう使ってもね、コンボ出るんで。まあ、村正 C の6が一番やばいかな。うん、それだとね、金馬動線通っちゃうんですよね。吸収はできるけど。だから F の4に置いても、D の2に置いても、B の4に置いてもね、何かしらのコンボ通っちゃうんで、スーでぶっ飛ばしと。まあ、引き強いよと。さすがに相手 S ペリアだけだからね、こんなもん勝てないから。さあ、先手番引いて、この引きと。サイドからは、混合かな。やはりね、今日は混合が多いよと。さあ初手馬、あ、よろしくお願いします。さあ馬が1900出していく。完全に英語も超え。てかこれはさ、普通に初手だったらイオフィよりも強いからね、やばいよな。さあこれなんですけど、あー、まあメリッサかな一旦ね。ちょ、メリッサでも後の方に打ちてえな。まあブランジェット打っちゃっていいかな。お、珍しいね。さあ、そこに出てく。さあ、これはワンチャン取ってくるという説もありますが、どうでしょうか。ああ、取ってくるか。なるほど。しかし、これ、むずいな。どうむずいかっていうと、これ、A の4に行っちゃうと、意外とね、局面怪しいからね、これね。まあ、でも、コンボは使っとくか。使っときましょう。次は右上 X とかですかね。そうですね。大体 D の4に召喚されて、取られて終わるっていうね。ただこっちはこっちで、ちょ、局面むずくなるから、意外とね、なんか、無難に、D の4に出てもらった方がいいという説もあるね。さあ、これなんですが、F の3に行ってしまうと、左上 X が、だいぶだるいんで、ちょっと違う手を打ちましょう。こんな感じかな。まあ、これはこれで、いろいろと筋あるけどね。最高だが強気に D の2に打ってくるかどうか。D の2だとダブコンなんですけど、まあ、とはいえね、こっちのコンボ、そのダブコンの元となるコンボがそんな強くないんで、微妙よと。さあ、これなんですが、そうじゃの、まあ、一回勇気 100% 打っとく？これちょっと局面取るんだったら D の1打ちたいけど、いや、どうですかね。やってみるか。まあ、片方回復だしね。これで局面取ってどうなる。おっと、しかしここでトップランタイはいかつすぎ。エンデが来ないけど、おっと、なるほど。ここでアルルでバイオエンしていく。いや、コンボ意外とそれ取れないんですけど、なんとかして KG。 どうなってんの。まあ一旦こうですかね。これどうくんのかな。ちょっと B の2の場合は無理やりアルル取るしかないかな。 A の2でね。あ、でもダブコンなんだ。これ B の2ダブコンだね。まあ、ちょ、今んとこアタッカーいないんですけど。うわ、出が、それどんなもん。
乱体強すぎだわ。ちょっと待って、普通に終わっとる。ペトラ来たー。これはペトラいけるわ。4000でしょ。4000の4000に、いや、いけるっしょ。いけるいける、こんなもん。考えるな、感じろ。いけるいける。オッケー、よし。